もう一つ訴えたいのは電気がどうとか言われます。私はデンマークに何回か行きました。で実は趣味もデンマーク刺繍だったこともあってデンマーク何回か行ってるんです。気がついたのはデンマークはですね原発ないんです。全然ない。そしてデンマークは農業と観光とそしてその再生エネルギーを上手にうまく噛み合わせてですねとても自然を大切にしたもう本当にですね幸せな生活楽しい幸せな生活を目の当たりして見てきました。これは6年前に私は米山知事と一緒に行ったんですけどね本当にびっくりしました。私がそこでひらめいているのはですね佐渡をですねやっぱり原発もまあ佐渡ではないですからですけどない観光とですね農業とその結びつけたこれはねもう新潟県の奥座敷まあいろいろほら清水寺清水寺彫刻寺と長谷寺女優とかいろんな面白い建物がいっぱいあったんですけど感動しましたね。あれにお金を入れてですねあ佐渡面白いそういうふうにするべきです。皆さん私ね実態は先ほど言いましたように50年前は3人5人の会社でした。親も早く死んでどうしようかと思ってました。でも頑張って今はですね全国70カ所の拠点のある会社になりました。借金はありません。無借金経営は来れるんです、ね、借金を買わないって大変なんですよ。そしてちっちゃな会社をじわじわ大きくしながら会社を大きくして今はですね400人社員がいます。下請け入れると2000人それをやってます。会社の女子私はね女の人にも自分を力を与えたい。社員がね120人女性がいるんです。本当に女の人はピチッと働くんですよ。びっくりする。男の人がいる前で悪いけど女の方がですねピチッとしてでもね女性がピチッと働くにはねやっぱり子育て支援しないとね子供いっぱい向きになんない。もう本当にそういうことがいっぱいあります。言いたいことはもういっぱいありますがもう農業のですね個別所得保障それから価格保障ですね。実際私は農家の出で田植えも稲刈りもやりました。もう大変でしたね。今と違って米になって出てくるんじゃないんですよ。もうは稲刈りして挟掛けしてはさ入れして脱穀してそういう時代でした。本当にねもう腰が痛くなるような田植えもずっとしました。だから農業を守るっていうのはねデンマークのように農業と観光を一緒にさせるっていうのは大きな意味があるんですよ。私絶対約束は守ります。そして私この頃言われてるんですよ。片桐直美は噛めば噛むほど味が出ていい女だと。いや本当にそうなんです。約束します。